この動画には以下の成分が含まれております。要領と用法を守って正しくご視聴ください。お久しぶりです。東北ずんこです。ゆずきゆかりです。この動画ではゴースト統一パーティーで何やかんやしていきます。対戦相手の方が見つかったようです。先発にフワライド、あとは物理受けのデスカーンとアタッカーのギルガルドですかね。ちなみにここまで9連敗、わずか1時間の出来事でした。今回は固有特性を持つゴースト統一です。不思議な守り抜け人、熱暴走フワライド、ミイラデスカーン、バトルスイッチギルバルドですね。編集途中で後出しアミラミがいないことに気づきます。その活躍はまた後日。それでは対戦よろしくお願いします。お相手の先発はガブリアス。素直に凍える風でいきましょう。ガブリアスは岩石封じ、素早さを下げる攻撃同士噛み合ってしまいましたね。先発なのでいきなり激凛はないと思いましたが、ストール1だと危なかったですね。お互いあと一撃で落ちる体力ですね。火炎玉で火傷も発動しましたし、デスカーンに引きましょうか。ガブリアスはステルスロック、完全に交代を読まれてしまいました。ラムの身の可能性もありますし、シャドーボールで早めに倒してしまいましょう。ガブリアスは激凛、さすがデスカーン、しっかり受け切れています。ゴツゴツメットなダメージと返しのシャドーボールでガブリアスを突破。10戦目にしてリードしたのは初めてではないでしょうか。攻撃を受け切れていないのが問題なんですよね。アトムケインが活躍できないのが厳しいです。続いてはバンギラス。素直に攻撃してくる、またはラムの未警戒で痛み分けを選択します。メガバンギラスでしたか。以前この一匹でゴースト統一が壊滅した記憶がガガガガガ。身代わりでしたか。痛み分けを聞かされてしまいましたね。あ、これ竜の内鉄んで全抜きしていくやつですね。お相手が竜の舞なら次のターンやることは一つですね。呪いで居座りを妨害してやるのです。まず呪いで倒しきれる前にこちらが全滅するかもしれないんですが、やはり竜の舞でしたね。そしてこちらの呪い、持ってて安心五寸釘です。そして砂嵐のダメージはギリギリ持ちましたね。これで呪いのダメージを稼ぐことができます。呪いを嫌っての交代読みで痛み分けを選択しましたが、自信で倒してきましたよ。お疲れ様デスカーン。前のターン身代わりと呪い1回のダメージでも体力は緑色のままだったので、身代わり用に体力調整されているでしょうね。ということはあと2回分呪いダメージが必要になりますね。ならばあと2ターンバンギラスの攻撃をしのがなければなりません。そのためにマスはフワライドから入ります。そして即ギルガルドに交代します。バンギラスはストーンエッジ、アクアジャの噛み砕くならなすすべなく粉砕されていましたが、なんとか呪い1回分を引き出すのに成功しました。
クワライトに交代してさらにターンを稼ぎます。ステルスロックのダメージでクワライトがダウン。お疲れ様、クワライト。そしてバンギラスが居座ってくれたので、このターンの呪いダメージでバンギラスを突破です。これで体力3分の2のギルガルドとラスト1体同士の対面ですね。で、このギルガルドの技構成、何なんですか？全てを一撃で粉砕するためのギルガルドです。反動ダメージや行動制限もあるし、どうせ2ターン以上居座れないのなら、攻撃に極限まで特化させました。あ、もちろん、モルハの頭突きを選択です。さあ、盛大な一撃で決めてやろうじゃないですか。盛大な一撃が決まりましたね。動揺しすぎて撮影環境を揺らしてしまったね。対戦ありがとうございました。あとが取りです。まずはここまでご視聴いただきありがとうございました。今回は帰りの電車内でふと思いついたパーティーでレートに潜ってみたんですが、結果は散々でしたね。あっという間にレートが溶けてしまいました。仕事で疲れていたんでしょうかね。もうコリコリです。何言ってるんですか。まだ勝ってないじゃないですか。続けますよレート。本当に？本当に。さあこの試合で10連敗、この苦難はどこまで続くのでしょうか。今回はここまでです。次回があればまたよろしくお願いします。